おはようございます。サヤサフ TV のカナンです。いつも動画を見てくれてありがとうございます。今日は3月の10日の朝の6時ぐらいなんですけど、今から準備して海に向かおうかなと思います。で、実は一昨日は肩貝で入ってお昼ぐらいに入ったんですけど、サイズは腹胸ぐらいで、あ、結構いいなって外から見て思ったんですけど、もう入った瞬間風がビュービューになってきて、すごい惚れてて難しくて、もう全然乗れなくて、まあ2時間ぐらい入ってたんですけど、もうまともに乗れたのがもう1本もなくて、あ、もうダメだな、悔しいなって思って、で次の日、昨日は和田の方まで行ってサーフィンしたんですけど、なんか午後から風が落ち着くっていうか、そんなに強くない予報だったので点数もついてたしいいかなと思って、お昼ぐらい目指して行ったんですけど、海に入った瞬間また風がなんかビュービューになってきちゃって、上手い人は乗ったりしてたんですけど、私はもう全然乗れなくなっちゃって、乗ろうと思って焦っちゃって、なんか結局波に追いつけなくて乗れなくてとか、そんなことばっか繰り返してしまって、昨日もまともに一本も乗れませんでした。なので今日こそはしっかり落ち着いて波を見て、もう一本でもいいからしっかりテイクオフしたいなと思います。今日は一宮周辺が結構朝から点数がついてるので、でずっと風向きは一緒で、まあ午後から強くなっちゃうんですけど、朝のうちは大丈夫だと思うので、ちょっと早めに準備してサーフィンしたいと思います。波に乗りたいみたいな気持ちばっか先走っちゃって、海の中で冷静じゃないっていうか、そうしちゃって、結局まともに乗れないみたいなのがもう2日も続いてるので、もうすごい悔しいんですけど、今日はもう1本だけでもっていう思いでしっかり楽しくサーフィンできたらなと思います。ちょっと意味わかんない話だらだらしちゃいましたけど、今から準備して向かってみたいと思います。行ってきます。はい、今日も一宮の方に来ました。まだ波は見てません。でもなんか結構点数はついてたので、ちょっと混んでそうだけど楽しみです。なんか結構たるそうだったので、よいしょ、うえー、汚ねーけど、ハイフライヤーで入ります。ちょっとこれさ、そういうライトやばい汚な。よし、じゃあ早速行ってきたいと思います。あれ、なんか惚れてるな。波情報サイトのライブカメラ見て、たるそうだなと思ったんですけどね。うわ、めっちゃ惚れてる。完璧に板間違えた。電源つけたら固まっちゃって、なのでちょっと放置して海に入りました。なんか最近ね、調子悪いんですよね。まあしゃあないね。しっかり波を追いかけて魚を追いたいと思います。
だか海に入ると風が強くなるんですよ。なんか風に愛されてるのかも。全然まで乗れないよ。我慢し続けていた。頑張ります。板が足にぶつかったと思ったら、見て。やばくない？なんかね、めっちゃ痛かったもん、足が。ここにぶつかったんだね、きっと。ちょっと、もう最近はスランプスランプスランプからのクランプ。リペアに出しに行こうと思います。お疲れ様です。いやもう最近はなんか風も結構強くて、掘れてるようなところでサーフィンすることが多くて、今日も GoPro の映像を見返して思ったんですけど、テイクオフするときに掘れてるからってちょっとビビっちゃって、途中でもう乗れてるのにやめちゃったりとか、あと一押しが足りなくて乗れなかったり、もう乗れてるのに中途半端に日和るから一緒に巻かれちゃったりとか、で今日も板に足ぶつけてもうボードも壊しちゃって、もうほんとメンタルがダメだなと思いました。しかも今日に限っては波チェックもなんか適当にして、軽い波の時用のボードを持っててしまって、自分の中で海でなんかボード間違えたなとか、このボードだとなとか変なことまで考えちゃって、なんかそれを言い訳にしてどんどん気持ちがダメな方向に行っちゃって、本当に良くないなと反省しました。なので気持ちを切り替えて、次回からはしっかり乗るって決めたら本気で乗るっていうことをまたやっていきたいと思います。こういう日もサーフィンの上達のためには必要な日なのかなと思うので、これからも気持ちを切り替えて一からサーフィン頑張っていこうと思います。という感じで、この動画が少しでもいいなと思ってくれた方はグッドボタンとチャンネル登録お願いします。次回の動画もお楽しみに。